それは全部武田塾でいうと富井の古文読解を初めから丁寧にしか書いてない、うん、武田塾の古文の読み方のバイブルは富井の古文読解を初めから丁寧になんだぞと、はい、そういう位置づけの参考書なんですね、はい、武田塾チャンネル。皆さんこんにちは、武田塾教務の高田です。武田塾お茶の水本高校社長の太田です。太田先生、はい、今回僕の大好きな参考書の一つに関する質問が届いてます。よかったですね、はいはい、今回の質問は、富井の古文読解を読んだのですができるようになったのかわからないのと同時に物語や日記の内容を書く軽く書いてあるページがあると思うんですがすぐ忘れてしまいます。覚えられる気がしません。どうすればいいでしょうかという質問です。なるほど。ですね、富井の古文読解を読んだけどもこうできるようになったのかどうかわからないと、なんか手応えがないみたいな、そういうことだと思うんですね。でこれに関しては富井の古文読解はあくまでもその説明の本なんで、実際にその内容を実践してその富井の古文読解のやり方を真似てやることによって初めて身につくものだと思います。なので、まあ、古文上達とかそれを次にやったときに初めて効果がわかるというか得られるのかなと思いますかね。そうですね。なんかあのバットの振り方を教えてもらったけれどもバットが振れないみたいな、うん、なんというか実際に振んないとうまくならないよ、ね、そうですね、はい、なんで、まあ、富井の古文読解にどんなこと書いてあるかっていうと、やっぱりその主語をどういうふうにして補ったらいいか、その人物の補い方であったりだとか、あとは古文常識の部分だったりとか、今回物語や日記って書いてありますけど、物語文読むときはこうだよとか、例えば随筆だったらこの著者筆者も出てくるよ出てこないよとか、そういうようなあの古文読解で役立つ知識っていうのがたくさん書いてあるので、その富井の古文読解の情報とか内容ってすごく重要なんですね、はい、で武田塾でもあの古文読むときに読み方間違える人が多いよって話よくしてるじゃないですか、はい、例えばその全訳しちゃう子とか、はい、そういう子が多い中で、あの古文単語や古典文法分からなくても文章を読めるよと、その主語を補うこと、省略されているところを補うことが大事なんだよ。それは全部武田塾でいうと富井の古文読解を初めから丁寧にしか書いてない参考書、うん、武田塾の古文の読み方のバイブルは富井の古文読解を初めから丁寧になんだぞと、はい、そういう位置づけの参考書なんですね、はい、なんで富井の古文読解は繰り返し繰り返し読んでください。でこれを読んだだけでは身につかないので、このやり方を忠実に守って忠実に再現して、古文上達基礎編をやってほしいと思います。これで富井の古文読解を初めから丁寧に無視して我流のやり方、学校の先生に教わったやり方で、古文上達基礎編やったら全然読めるようにならないですからね。ここめちゃくちゃ注意かなと思います、はい、まずはやれ教えてもらったやり方で、はい、そのやり方を実践しないと、そうですね、ただ知っているだけじゃな、はい、になっちゃって使えるようにはならないので、うん、そうなんですよ、はい、そこは注意してほしいなと思います、うん、はい、なんで、質問の答えとしては、富井の古文読解読んだだけではもちろん無理です。なのでその後古文上達基礎編、マーク式基礎問題集、センター過去問というふうに武田塾の古文のルートはここから読解の参考書たくさん入ってきます。富井で、富井で培ったやり方、学んだやり方を、毎回毎回再現することを意識して、省略を補うことであったり、随筆や日記、それぞれのジャンルに合わせて読むことであったり、そういうことをしっかり再現してできるようになってください。よろしくお願いします。今回は以上です。武田塾スタジオコース。毎週水曜日20時から生放送やってます。武田塾の指導の様子を完全生公開。質問も生で返しちゃいます。ぜひ見に来てね。さらに武田塾では無料受験相談をやってます。一人一人に合った勉強法も教えます。最寄りの武田塾の校舎までお問い合わせください。